さあ10月、先週は10月30日こうやってね、こうやってね誘導できるようになったんだよみんな、ね、富永も10月30日年間で変わってないやつもいれば、サードストライク東大戦いるんだよみんな、本当初めて行きたいと思います。初めて行きたいと思います。皆さんよろしくお願いします。はい、お願いします。サフーパフーどんどんどん。さあそして、どんどんどん。はい、先方ハルポン対ドラえもんのヒューボーですね。ちょっと待って。はい。あの打ち合わせと違うんですけど、なんか開幕、はい、開幕一応サイン出したじゃないですか。開幕な何のことですか。ピッチャー振りかぶる前にちょっとサイン出したじゃないですか。はい。あれですか、もしかして、はいはい、あのドラえもんだからビリビリビリってやるってやつですか。そうそうそう、あのつまんないに却下しました。ちょっと待って、お前分かったっつうの。つまんないで却下しました。あの分かったって言って分かったふりして絶対やらないと思いました。皆さんにご迷惑がかかると申し訳ないんで、はい、ボディーから、さあこれは本日のドラえもんがさっさと一応戻ってますが、東西線の提供もできない。これ2年間でこれね、だいぶ富永さんに成長してますから、本日かぶせてくるようになりましたよ。提供は小学館の提供でお越しております。これねかぶせてくるようになったんですよ。さあと言ってる間に、あとハルポン取り返しますね。いや違いますね、ドラえもん勝利と、ドラえもんさんが勝った。さあそして、はい、ヒューを続きます。はい、ここで出てきたのは、ジーンコさんのじゃないですね。じゃないですね。ベクトルさんのヒューゴですね。ちょっと、トクさん久しぶりだから分かるよ。久しぶりだからね。分かるよ、トクさん。はい。トクさん久しぶりだから分かるよ。はい、そして、はい、まず一生もぎ取っているのは、はい、はるばる、YouTube、のび太のバイオハザード、はい、からお越しの、はい、ドラえもんさんです。ドラえもんさん、ドラえもんさん来ていただきました。YouTube から来ていただきました。はるばるね、はい、のび太のバイオハザードからお越しいただきました。そうですね。のびはざ知ってますか？のびはざ、知りません。知りませんか。はい、あのよく勉強しておいてください。のびはざ、失礼しました。のび太のバイオハザードっていうゲームがあるんで。わかりました。じゃあちょっとバイオハザードつって始まりますからね。え、マジで。はい、始まります。それ何、キャラが何、よく勉強してみてください。キャラが自由じゃなくてのび太なの。もうよく勉強してみてください。わかりました、すいません、はい、失礼しました。さあそして、はい、富永さん、はい、まあね、私もだいぶ、東西線から遠ざかっていた身なので、はい、おっとこれは東西線と遠ざかってるってちょっと陰踏んでますね。いや陰踏んでもないですけど、やっぱ違いますね、まあ、いちいちやっぱりね、このいいですよそういうのは。あの某人とは違いますね。真面目にあの私も付き合わせていただきたいと思ってる。あっとピエ出しまったが、いや違うんだよ、俺ら寂しかったのは分かるんですよ。これ俺らの求める東西線ってのはさ、そんなさクールな東西線じゃねえんだよ。フットな東西線なんだよ。みんなクールな東西線だったんだ今まで。ちょっと、ね、最近どうなんですか、ね、ちょっと氷河期ってやつ。さあそしてベクトルいい方向に向いてますよこれ。富永さん、さあベクトル方向がうまい、いいよ。あったお尻取って、やべ、シュートバックブリカーからあるで、いい方向向かなかったですねこれは。さあこれあシュートバックブリカーからデシャブってやつです。ボディパーム、シャシュってボディ、さあドライさんぐるぐる回すポイントがあるんだね。さあもうこれはハママウンテン溜まっている、はい、あったコバあったー、ハンマーじゃないよ、死にませんから、これまだ死にません、東まだ死にません、ブリカあれでですよね、はい、どこでもハンマーマウンテン、どこで出したのはベクトルヒューゴ。さあそしてここでミジンコさんのヒューゴが、登場です。ミジンコさんはね、はい、私がいた時から、はい、登場しているプレイヤーなので、そうですね、はい、ベクトルさんはおそらく私が知っている東西線にはいなかったプレイヤーなんですけれども、徳倉さんの知ってる東西線にはいなかったか、いなかったプレイヤーですね。でもね最近ね遊びに来てくれてます、はいはい、ベクトルさん、はい、ありがとうございます、まあ、ベクトルさんはかなりいい方向向いてるんでかなり期待できますよこれ、はい、ベクトルだけにかなりいい方向向いてる、向きが重要かと、かなりいい方向向いてる、さすが理系の徳倉さん、かなりいい方向向いてるね、やっぱ常に計算してる、サインコサインタンジェントね、ありましたね、ありましたね、懐かしいな、懐かしいですね、あの頃の東西線思い出しますね、はい、本当にあの頃の数学のテストは40点でした。40点でしたか、はい、ここでまだ死なない、はい、食べ浜田ってこれしっかり、あ削った、だいぶあれでしたね今、はい、3ドット以上残ってましたね、あれね結構削れるんですよ最後のビンタが。最後のビンタが結構、その前にあの3ドットを、え3ドットよ残ってたんだねって、そういう話してたんですよ、はい、あすいません、ちょっとあの私もですね、はい、あの久しぶりの徳田さんとの実況でですね、ちょっと高まって、くしゃみ出そう、はい、
あの画面かトクラさんどっち見てるかっていうと、あ、くしゃみです。あ、くしゃみ出なかった。ええ、うん、中継ちょっとごめん、髪洗いマジボリから久しぶりにこかせて、これはしっかり、あとガードしたんですよ、美人子さん。腹部で決めて、お腹を、ベクトルお腹が痛い、だいぶお腹痛いですね。でもお腹が痛いで思い出したんですけど、はい、あのピロリ菌さんとか今元気でやってますね。ピロリ菌さんは、はい、まあ、元気でやってるんじゃないですかね、やっぱり、ね、ハラパンさんとピロリ菌さんの、あの伝説のバトルが、そうですね、まあ、あの以前ありましたが、ありましたね、お腹が痛いでちょっと思い出したんですけど、はいはい、トイレットバトルありましたね。そうですね、また遊びに来てくれるといいですね。はい、中パンからさあ積極的ですね、ベクトリー方向でいきますよ。しっかりハンマーが上から下へと、ハンマーが当たんないところで、そうですよ、ってますね。まあ、これ完全に被ってるんですけれども、はい、まあ、あのバラオさんが大体多分トクラはヒューゴを序盤で使ってくるだろうと、はい、なるほど、まあ、序盤で、はい、エレナを使ってきたという、まあ、なるほど、読み合いですね。ヒューゴを読みで、まあ、これは別にあの、はい、東西戦ですけれども、トクラさんとバナオさんの総戦の戦いですから。そうですね、はい、まあ、リーダートクラさんとバナオさんの総戦の戦いですよ。団子三兄弟の一番張り合いですね。一番戦略家は誰なのかという諸葛孔明 VS の諸葛孔明。あっ、バナオさんから今挙手、あ、来ましたね、はい、自信あると、はい、自信あると。さあ、でもここはあの子もこの子も自信あると言っておりましたよ。あーっと削ってきました。これは赤風呂しないといけませんね。あれ最後赤風呂になるんだっけ、ナギイチですか、あのハンマーマウンテンの最後のバーン、ナギイチ、ナギイチ、あの子もそう、あ、この子も自信ありますからね、はい、パル、チラシ、チラシ、さあ、おっと打ってきますね。勝利が当たると、はい、これヒーリング確定なんですよ。あ、勝利当たるとヒーリング確定なんですね。そうそうそう、はい、すごいありがたいですね。すっげえありがたいですね。いやいやいや、ランドアチ、ランドアチさ、おっと、ここは久しぶりなのにそんなマレット、おっとピュロして、そんな冷たいこと言わないでよ。いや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 、もうなんか久しぶりなんだからさ、久しぶりすぎて、あ、富永さんもう、うん、俺必要ねえなって、そんな感じですよ。で、徳田さん、あのヤマンパクの調整のためにニュートンで対戦した時の話しようか。じゃあいいですよ、別に徳田さんに、あの、なんだっけ、はい、富永座れって言われて、はい、で、11連勝したら、はい、なんか、お前とやる意味ないって言われたんですよ。お前とやる意味ないもん。お前倒すのは大貫さんのマスケンだったでしょうか。いやいや、お前が頑張るんじゃないの。いや、頑張んないよ。嘘。あと、これはね、これキャラかぶってますからね、これは。あの人さんの勝負。これね、富永さん、あの、バナオさんは、はい、ヒューゴと並べてくるだろうと。はい、思ってたんですけれども、はい、僕もエネナ並べてくるの分かってながら、早めの対処でチェンなんですよ、ここで。なるほど。やっぱりね、はい、結局、あの、中日もチェンに助けられた事件ありましたから、その後ラリーグ行きましたけど、はいはいはい、チェンに助けられましたよね、森川さんね。チェンにはだいぶ助けられましたよね。そうですね。ちょっとお前さ、店長困らすんじゃねえよ。いやいやいや、店長中日ファンですから。え？店長中日ファンですから。はい。ロッテ店長中日勢だったんだ。店長中日ファン初めて知りました、ね、そんなことも知らないんですか、あなたは。ごめん、2年間以上太平さんとマイク一緒にやってて、そんなことも知らないの、はい、だってさ、はい、2年間だから逆に言えばですよ、はい、2年間あなたは太平さんとマイクやって、はい、森川さんが中日ファンだってことを太平さんが教えてくれなかったんですか、はい、あの一言も中日ってフレーズは出てません。あー、なんか残念だよね。だってチェンだから、これあれだよ、青いんだよこれ。ああ、そうだよ。ちゃんと意味あるんだよ、これ。スーさんは中日ファンなんだ。そうだよ。だ、見てみろって。ほら、パーカー。確かに。これね、全部意味あるの。ヤクルトじゃなくて。東西戦は全部意味あるの。中日ドラゴンズの。そう。全部意味あるから。なるほど。ほら全部意味あるの、言って言ってに。いやー。でも、スクラッチオイルパーラーし。あーっと、ここね、怒りのエクション。ああ、呼んでますね、呼んでます、呼んでる呼んでますね。いや、呼んでますね。チェンもね、さすがにあんだけスクラッチオイル打たれたら、はい、ビキビキ来てますからですよね。したらもう、じゃあなんか勝利打てば当たるじゃんって。お前もスクラッチオイルまだ打てんぞ。まだ打てんのかどうかの話ですよ。さあ、足割ってうまいぞ、これは。あーマジか、中足がギリギリ届かなかったね。
だけどこれ一回かかせケントはエレナって結構きついの。いや、全然ケン有利です。あ、ケン有利なんだ。中足ね、これはうまく差し込みましたね。しゃがみ中盤のケンさんの攻めがで、終わった。出しが決まってしっかり読んでは、あった大胆中小流進内でちょっと欲張った。うまいですね、うまいですね。いやー、うまいなー。チェー怒ってますよ、これかなりねえ、森田さん、これ怒ってますよね。そうですね、お前だいぶ怒ってますよ。だからちょっとこれがこれが大リーグに行くピッチャーの力なんです。富永さん、これね、はい、大リーグなんですよ結局東西戦って。わかります、大リーグですか。大リーグなんですよ。メジャーリーグってことですか。そうなんですよ。なるほど。ちょっと見ました。いや、ちょっと自分野球ワールドシリーズ見ましたか。ちゃんと自分ちょっと野球ロイヤルズが負けたんですよ、はい、3対2で。えねえ森川さん、すいません、知らないです。野球サードストライクなんですよこのゲーム。わかります。いや見ればわかりますよ、これサードストライク。いつまーって言いました。あとコバコバ今もう皆さん立ちコバからしゃがみコバつながってましたよこれ。あ、陣内入るんですか。え、陣内入るんですか。わかりましたね。立ちコバから何、立ちコバからしゃがみコバつながってたと思うんです。マジで、すごいね。あ、つながってない、はい、つながってませんね、すいませんでした。あとここはタルバイの遠征ですね。2年間、はい、やっぱこれタルバイに積み重ねたものありますかね。はい、あの徳田さんがいない間もあのタルバインさんは遊びに来てくれてましたんで、はい、あー、そういうことですね。ずっとタルバインさんはね、まあちょっとね、やはりあの、はい、バーサスの門番と言われるだけあってですね、シーマさんとね、はい、シーマさんはまあお亡くなりになっちゃいましたけど、やめろよ、まだいるから、まだいるから、名古屋にいる、名古屋にいる、名古屋にいるのね。やめろよ、名古屋にいるけどね。そこ大勝利でいいんだよ、チェン。そうだ、投げたい。あの、徳田さん、徳田さん、はいはい、一方で、いや、あの、はい、あくまで中間の実況してますから、僕は。あの、我々実況解説はですね、あの、中立の立場で行わないと、あの、後で、あの、某、某掲示板で、ちょっと、あの、怒られてしまうんで。はいはいはい。はい、某掲示板でね。はい、某掲示板で、はい。なんとか、サードプレイヤースレーで叩かれてしまうんで。わ、はい、かりました。気をつけます。はい、気をつけていかないといけないですね。はい、大体友人だと思ってるんですけど、僕。はい。大体あの、あそこにいる皆さんは、僕、友人だと思ってるんです、はい。あの、顔見知りですね。いや、顔見知りじゃないけど、はい。あの、みんな味方だと思ってます、僕は。ああ、なるほど、はい。そうなんですよ。いや、でも減りますね、やっぱエレナの連携は。どうですか、皆さん、この2年間。あのね、マレットを、はい。赤風呂できなかったら、はい。エレナが有利を背負い続ける。ああ、そうなんですね。別に、マレット取れなくても勝てると思いますけどね、僕は。え？お、でもタルバイ勝ちましたね、これ。マレットですか、やっぱマレットだよ。いや、チェン良かった、本当動きは強かった、良かったよ。さあ、続きまして、もやし。さあ、続きまして登場が徳良さんの親友、もやしさん。さあ、これあれですね、富永さん、はい、なんか、はい、青いユリアンって、はい、まあ、今までその我々としてはニートのイメージがありますけれども、そうですね、まあ、なんかかなりニートも最近来てるんだか来てないんだかよくわかんないので、そうですね、かなりね、青いユリアン見るのは新鮮ですよ。なるほど。ただ街にもサブキャラで使うときは青いユリアンだし、まあでも、でもあのニートさんはですね、はい、あの金曜日の VSGC にはよくVSGC にはいるんだ。はい、あのニート兼、え、違う違う違う、ユリアン3で、あ、ユリアン3で、ユリアン1,2,3で、はい、なんでね。さあ、もやし、やはりここはタルバインやり込んでますからね。そうですね、まあ、だがしかし日陰に強いもやしですから。確かに、はい、ここは日陰でも成長できる、まあ、東西戦はね、夜行われてますから、やはりこれはね、はい、すくすく伸びていきたい。そうですね、タクル、あの 水さえあげてれば成長する。投げて、あとタルバイン、これはちょっと、え、やっぱタルバイン門番としての役割をだいぶ果たしてきますね。水さえあげればの話はで、ヘブンですだっけ。おし、いや、もうすぐ気づきましたよ、僕は。夏彦さん、あ、夏彦さんっておるな。夏彦さんだったのか。なんかさ、すげえ強い剣だったんだ。で、ヘブン、これ2年間をね、お父さんもこれ出していきたい。やばいやばいやばい。まあ、先週ね、これね、あのタルバイン勝ってるの知ってるんですよ、はい。なるほど。はい。あの、じゃあ、徳良さん。はい。あの、マイクを離れて2年経ちますが。はい。あの、東西戦の動画の方は。はい、基本見てないです。え？え、ちょっとさ、さすがにさ、自分喋んなかったらさ、動画見ないって、それさ、某マイヘイさんと一緒ですよ。基本見てないっす。それ、某人と一緒ですよ。いや、行きますよ、これ、ヘブン。
大丈夫ですか。あと投げまい。だってあれですよ、あの俺の知り合いのマイク持つ人はですね、はい、あの自分で喋った日の東西線しか見ないって言ってましたね。へえ、はい、なんでね。さあここ張っていく。おー、しっかりハマって、あっとあっと嫌な当たり方をしているが、めくり、これは投げて、ゲージが足りないが、思い切りますね、タルバインも。ね、うめえ、当たって、ホームラン、当たって、当たって、3回、大パン。やばい。まあ、これはゆっくり、これ、ランニングホームラン入りましたね。入りましたね。あれ、僕がアフロに食らったやつです。え、あれ、僕がアフロに食らったやつです。あの、ヤマンブクの話ですか。そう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 。いや、でも、あの日のアフロさん、めちゃくちゃ強くなった。そうですね、もう、強かったですね。最強だった。下投げてマレット、これがタルバイン連携、投げ上がり健在なんですよ。タルバイン連携、タルバイン連携健在ですね。はい、いやだ、いや、もう大丈夫だろう、大丈夫だろうと思っていても勝ちまう。タルバイン連携もうね、生張りして、今度はしっかり放っている。2回勝ち上げたらクルしっかり決まって、ゲージがかなり溜まって回収できているが、空中戦ちょっとこの辺が苦手としているところなのか。ブロッテライバン、これうまくいってめくって、これを張っていく。テリブル、テリブル、これはもう基本的に、はい、あっと、これ当たりますよ、重なり、壊し、これクリストです、ね、投げたくない。おー、うまい、投げたくないですね。投げだけはちょっとやだね。ここはタルバインしっかり冷静に立ちます。ダサいのは投げやるよ。早くも森川健です。え、森にさんとは違うチーム。富永さん面白いですね、楽しいですね。森川さんのネルトンから森川さんがマストに変わって、いや楽しいですね、面白いですね。東西線おっかないですね。東西線楽しいですね、本当に。あれ、富永さんなんか楽しくなさそうな顔されてますけど。いや、楽しいよ、楽しい、楽しいよ、東西線楽しいよね、楽しい、楽しいよね。で、毎週楽しいね、毎週木曜日この時間に楽しいの仕掛けてますから。そうだよね、そうですよ、はいはい、そうですよ、はい、命かけてる人間がそんなね、梅干しみたいな顔しちゃダメですよ、富永さん。いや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 、何しょぼくれてるんですか。いや、たかだか森川がマッチに変わっただけですから、そんな大したことじゃないですよ。いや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 、いや本当に森川いらなかった、本当マッチに変わってね、本当ありがとう。ちょっとね、もうね、東西線始まったので携帯の電話切れて、もう電源まあね、映画と、はい、まあ、東西線は電源を切るというのがね。なるほど。まあはい、エレナも電源切るんだ。そうです、映画は電源切りますよ。マジか、俺はそうですよ。そっかそっか、それは知らなかった。ちょっと待って、これは計算予想外ですよ。え、これちょっと全然、これ全然予想外ですからね。あれ、おしゃべんぼさんはちょっとあれかな、これおしゃべんぼで止める流れですからね。あ、やめてくださいよ。そろそろタルさんを止めるみたいな。トクラチームはここで止めていくんですから。こっから、こっからですよ、こっからトクラさん、こっから。あとタルバイン思い切ってやりすぎました。やっちゃった、やりすぎましたね。おっと、あるよ、お台足下がって、チラシ距離を取っていく、リープ、勝利権、切り返していく。勝利が暴れるんだ、あそこ投げて、さあ最後一撃なんですが、今タル3連携出なかったね。さあ、あっと、これはスライディングやりすぎた。さあ、あのヤバンパク優勝者の、はい、マッチさんですからね。あ、これブロッちゃいけないやつですからね。いや、もうそれを思い出したらもう泣いたわ。投げて、マジ投げ返す、アルバイン森兄さ、ちょっと電話出ちゃった、森兄、森兄が電話出ちゃった。富永さん、すごい東西線楽しそうです。イケイケします。大パン EX 灼熱、うん、シャムライケくぐって、今あれだ、久しぶりに東西線イケイケしてるわ。躍動してます、富永さん。今壊し、投げて、今沸騰してるわ。壊し、EX シャークレンズ、今煮えてるわ。楽しいね、東西線楽しいね、ボクシング、ベリベリ楽しいね。今の黄色アレックスですよね、はい。さあ、あの南ヨートク地方出身のアレックスですよね、はい、なんと先ほど舐めすぎですよ、あなた僕を。さすがトクペディア、おしゃまんぼが攻める。実は先ほどですね、はい、あの Y3 さんとちょっと早く入れてきたんですけど、はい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 、あの加藤さんという名前が出た瞬間に、はい、あのハイパーボム一択のアレクっていうふうに2フレで出てきたんですね、はい、
そうなんですよね。トクペディアとワサペディアも結構強いですよ。あとイエクショリー、これはえ、いやいやいや、ちょっと最後のジャンプコパン、そこなんかそのなんか懐かしい話題でこう懐かしい、どこが懐かしいんですか。あの僕は時代もね、常に時代を先取る感じなんで、時代ニューパワーなんで、お前さ、今さ、俺が打ち合わせお前さ、さすがにお前トンネルズ好きだって知ってるじゃん。それでお前時代を先取るやつだってさ、さあさすがに俺さ、時代を先取るって俺が言って、お前がニューパワーっていうのがさ台本なんじゃん。じゃあ嬉しくてさ、もうネルトンからさすがにさ、もう森川のネルトンから嬉しくて、ネルトンからマッソに変わったところから、はい、もうだいぶ嬉しいんですよ。ちょっとさすがにさ、でも東西線だからさ、そこら辺ちょっと打ち合わせ通りやってもらわないと、はい、い打ち合わせないんで、あの常にアドリブなんで、東西線は常にアドリブなんで打ち合わせとかないです。えなんかで、なんかマイク入ってたとかってやりたかったんだけど、いや、あのそういうの、あの あれもアドリブなんで、あれもアドリブ、アドリブなんで、あ、そういうこと、はい、マイク入ってたとかすぐにいらなかった。そうそう、アドリブだから、あれは悪い。チャリ中盤 EX アドケンブロッペ大盤対空竜巻に近づいて、ここはしっかり我慢している、めくって、さあ基本的にはこれは有利と言われるカードなんですけれども、富永さん、はい、ここまでかなり、まあ、加藤はアイパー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 ボームハイパーボーム来ましたね。ハイパーボーム、ハイパーボーム出ましたね。今ハモりましたね。はい、 EX バラバラできますね。まあでも真空なんでね、はい、割と EX に回すっていうね。あとさ、これはやったりだ、 EX チェンジアップ、マジかー、勝ったのカトゥー、カトゥー諸葛亮であれば、あくまでバナオさん周遊、周遊には負けんと。そう、僕が諸葛亮、お前は血を吐いて倒れてろって、はい、そんな感じだったんですけど、血を吐いたのは徳良さんなんじゃないですか。久しぶりにね、あの徳良実況で、はい、あのニコ動で検索したんですけど、はい、あの吐血実況面白かった。早い。あーっと、テラゴーキのリズムが狂わせられている。マジか、リズム感の話になってくる。リズム感がこれ、まあテラさんは、はい、自分のリズムでプレーを行う。あーっと、これは森川さん教えたんですか。いや、テラさんが今のやってるの初めて見ました。あー、初めて見たと。やはりテラゴーキも日々進化していると、この2年間、はい、まあ、無駄には使ってなかった。やめろよ、はい、2年間無駄にしてるやつなんてそうそういねえから。ないか、そっか、そうそういねえから。ダイヤシ、これはうまくくぐって、ちょっと聞いたことあるよ、そんな2年間ないですよ。お、竜巻勝利拳。さあ、テラリズムを取り戻すとね、これね、テラの強さというのをうまく私の方でね引き出してあげないといけない。はい、諸葛亮として、はい、やはりこうね、諸葛亮数ある駒をどういう風に使っていくのか、そういうところも重要なんです。そうですね。おっと、頑張って、これ壊し、ガードしてる、ガードしてる、ダイヤシこかせて、あっと、これうまい、落としてる、あれだ、おー、やるよ、ドローボム。あと、ここは最後ライパン、カトゥー2連勝。さあ、続き早くもジローです。2年目、久しぶりブランクあるからさ。いや、リュウとウォーキーだから、別に間違っちゃないですよ。なんかさ、最先端とかどうのこうのとか言ってたけど、お前全然見せないな。最先端のサードストライクですよ、これが。まあ、一つもお前これ、はい、ジロー負けたらもうやめてください。もうお前一つも新しい風吹いてねえけど大丈夫なのかよ。これが僕の、あの最先端トレンドですよ。ちょっとなんだこれ、アッパータイクキャッキ投げからガードしてる、中段波動拳、ここは当たるか、当たらない、当たるよ、落として、第3次マジっすか、減りましたね、今減りましたね。森川さん、ちなみにダメージレベルは、え、ダメージレベル、はい、ダメージレベル変えてないですか。変えてないですよ。変えてないですね。いくら店長だからといって、はいはいはい、あの全部知ってるわけじゃないよ。ああ、そういうことですね、うん、はいはい、そう、無茶ぶりよくない、無茶ぶりよくないですね、はい、ここは躍動してるか、ジロー躍動してるが、躍動するたんびに、躍動するたんびに体力が、ああ、もう一回伊豆です、次伊豆さん、
いや別に加藤さんを知っててもね、ちょっとやられすぎでしょこれ。伊豆がやってくれますよこれ。伊豆がちょっと徳田さん、あなたの期待したおしゃまんぼは、あなたの期待したおしゃまんぼはどうなってますか。これ龍豪気豪気誠ですからね。いい加減にしてくださいよ本当に。だんだん有利になってますね。オッケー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 。なんだこいつマジよ。これ徳田さんもやったら負けるんじゃないですか。これハイパーボーのアレックスにさ東北大会負けたよね。東北大会違う、伊吹に負けてます僕。鎧同士の伊吹に負けてます。鎧同士の伊吹に負けてます。徳田さんまでハイパーボーのアレックスに負けたのは野蛮白の国だわ。あ、そういうことですね。やめろよ、評価を下げていくスタイル。やめてよ、全一だから。一番壊してさ、でも全然のキャラだっけ。さあここは返していくが、やはり伊豆誠優勝しているだけはある。動きが機敏です。作がちょっと、あっとこのジャンプライターを皆さんやはりね、はい、取ろうとしてしまうんですが、ちょっと今バナーさんからありがたいお言葉あったんですけど、一つもなんか聞こえてない感じで。どうだったんですか。いやその俺全ゼロだから1位ぐらい上げるよ。ああそういうことですね。唐草大ファインエクセストこかせて、えおっと垂直ジャンプに対して前ダッシュ選択肢中継。さあここは伊豆しっかり勝っていきたい。エクセルボー前のこれはガモしてあるよ。さあ伊豆ちょっと我慢しているが、おおうまい。5番落として中盤しっかり、うまい裏回り系をね全部取ってるんですよね。ガードして、さあこれは厳しい、非常にレベルの高い戦いになっている。うたま中継正中戦決めたかったかですね。最後まで加藤が勝利できる。続きまして七つ彦、見切り発車でね。ちょ加藤さんまで5人目ですからね。まだ5人目です。こっちもあと強キャラしか残ってないんですからね、はい。夏彦さん、ミミックさん、夏彦さん、ちょっとこれちょっと忍さんがちょっと今ね、すげえ梅干しみたいな顔してるけど大丈夫だよ。ちょっと、え6位来ですよ、梅干しは。ちょっとまずいですよ、本当に。えし、忍、ここで忍まで回ってきたら大変なことですから。忍まで回ってきたらもうあと3人しか、4人しかいないですから。そうですね。さあ、これをしっかり夏彦さん、さあ、あのね、チューブの赤い彗星と言われる、はい、男と共に剣これ励んできてますか。夏彦は赤い彗星、赤い彗星です。赤い閃光だったっけ。赤い閃光ですね。ちょっとそこら辺はさ、チューブの赤い閃光ですね。ちょっとそこら辺厳密にいかないとやっぱり、ね、はい、まあ、ジニオンか、おっとパワーボム、ジニオンか北川か、そう言われていたし、あっとこれあっとジャンプライケン入ってるのにかかと出しちゃいましたね夏彦。ジークジオン、ジークジオン、さあこれは夏彦気を取り直していきたい、はい、3倍のスピードですから。そうですね、ゲージは2本溜まってますから。3倍のスピードは北側ですね。3倍のスピードは北側だった、はい、めげてガードは硬い、まあ、非常にこの、まあ、剣というキャラ、はい、スタンダードなの。あっとお、まあ、安定後飛べるんです。安定後ね、ジャンプね。あ、ここはしゃがみぐらいでしゃがみ瞬間陣内しっかりヒットしていく。おー、ゲージがやばい。おお、硬いですね。加藤、加藤さんの守りがうまい。守りうまいですね。まあ、そのスタンダードキャラがゆえに、はい、崩すのが難しいと言われてる剣なんですけれども、はい、おっとアッパーを選択、これ非常にうまい。うまいなあ、れ確定だよね多分ね。そうですね、確定ですね。あ、すごいなあ。さあ1ラウンド取り返して、ラスヒコ、そうか、じゃ あと4連勝ですからね、これしっかり。おっとブロケ、トカさん、北川さんが、はい、ゲルググなら、はい、夏彦さんは百式なんじゃないかなっていう風な、あ、そうなんですね、コメントが入ったんですけど、確かにそうかもしれないですね。はい、いやちゃんとだけかかとから死んでしっかり決まって、なんかそこさ、いつもの特徴だったらさ、めくりつけからガンダムネタでこうなんかいろいろあるじゃん。キクス、たそぎ、なんかそのグレイスバズーカとかなんかあるじゃ ん、グレイバズーカです。グレプロ手投げて、あ、グレイバズーカだった。チー足、最後は決まってしっかり勝利。ここから突き込、こっちは自陣なんだよ。でね、グレイバズーカってね、
さあここで登場は腹を投げる機械、腹を投げりたくてしょうがない機械。ごめん俺実はゼータガンダム見てないんだ。夏彦対腹パンの試合です。徳田さんゼータガンダム見ましたか。ゼータガンダム見ました。マジか。はい見ました。そこら辺はじゃ あここはブロックグレイバズーカ大ゲー。これは投げの前をうまく生かして中継打って大ゲー刺してバックジャンプ大ゲー。これをかけてハラパン。これは陣内リバサで出てたんですが、あとこれはハラパン。あ、まあ、この辺りもですね、まあ、あの今サロプレイヤー全般的にやってない時期というかですね。なるほど、そういう時期ですんで。そうです。でもそろそろ、あと忍やっぱり梅干しみたいな顔してますね。やめろよ。かなりあの状況悪いんで、あの、はい、あの忍さんが梅干しみたいな表情をしてるってことは、はいはい、徳田さんを戦力としてカウントしてませんから。まあ、それはありますね。しかしチャメだけ突進をカードして、まあでもこっちはマジンいますから。そうだ、思い出した。大パンから中足。そんな渋川豪樹でいいじゃん。そんなのいや渋川いらないです。え、渋い皮はいらないです。渋川豪樹のままでいいだろう。いらないです。さあ、じゃあ分かった。東西戦始まったら俺来週から森兄の携帯の首から下げてくる。俺の首に下げるわ。ほんで中大電話出ない。中足行くさ。どう、え、中足裏投げして画面端中継中パン大系。ちょっと待って、前出しを受ける非常に使いやすい。おブロ連続突進決まって PA。 ブロ突進、まあ、富山さんとしてはやはりここ系はどういう風に考えていきますかね。体力リードして PA も1回入ってる状況なんですよ。そうですね、まあでも、はい、やっぱり相手がどっかで触りに来ると思うんで、はい、それ要はダッシュにちゃんとグラップを仕込んだり、はい、そのちょっとリーチの長い一文字中足はしっかりガードしてって、はい、じっくりじっくりみたいな、まあ、富永さんの言うようにあの触りに来たところを今仕留めた感じになってますかね。そうですね、あながち間違いでもない、はい、あの私あの10年やってますから投げて、え、まあ、あの10年やってますから私。富永さん10年やってるの。はい、そして稼働かれこれ15年経ってますんで。ポットでじゃないんですか。ポットでしっきりですね。ポットでできた感じなんじゃないですか。違いますよ、うん、あの桜時代にポットで召集ポットってやつなんじゃないですか。ポットで召集ポット。勝ちました夏彦。お前振っといてさ。お前俺を見殺しにするなよ。まあここら辺からねと皆さん、あの、はい、夏彦の大人のサードストライクを見せますから。18禁サードストライク、はい、18禁サードストライク見せてください。マジで。でもね、キラキーさんもね、若手で今ね、はい、あれですからね、輝いてますからね。やっぱりあの北側、はい、この夏彦、本当に、はい、あの名古屋勢はね、本当ドスケベですから、18禁のサードストライク、どんどん見せてきますよ。あのね、あの夜の団員戦、結構ね、向こうね、そうあのショーとかね、牽制がね、はい、あのいろいろゴロゴロいるんでね。そうなんですよ。あ、下風呂取って、スライディング下風呂取ってきましたよ、大勝利系。マジか。今キラキーさんはね、読んで字のごとく、名前を読んで字のごとく、はい、ビギナーズの星なんですよ。ビギナーズの星なんですね、はい、輝いてます。はい、まああの見かけるのもよく見かけますからね、キラキーさん。かなりキラキーだけにキラキラ輝いております。でね、どうなんですかね、なんか言いました。いや、キラキーさんだけに、はい、若手の星だけに、はい、輝いてますね。はい、これね、夏以降ね、チーム勢なんですけれども、はい、まあ、じゃあ梅門とやっているかと言われるとですね、別にあいつはそういうわけではないんですよ。なるほど、はい、別にこのキャラいるからこのキャラ対策ができてるというね、そういうわけではない。なるほど、まあ、そこがまあその地方勢の、まあ、面白いところというかですね。うん、まあでもやっぱりやり慣れてない。あと中足中足忍耐ですよ。すげえ、やりましたよ、これやってきましたよ。やってますね夏彦。超めてかけていったが、最後のコパンコアコもね、すごいいい選択肢だったんですけれどもですね、はい、ラウンドアーチが最強だったね。そうですね、まあ我慢してましたからね、キラキ我慢。やっぱサードストライクっていうのはやりたいことをやるよりも、はい、我慢した方がいいんですかね。我慢した方がいいんですかね。まあ富永さんにも教えてあげたいですけどね。初演出版、え、いやでも俺我慢してるよ結構。投げて、ちょっと
かここはブレイブ決めてきました。さあ状況どう見ますか富永さん、これゲージは。あの久しぶりに見ましたね、はい、あの俺が言った後に投げてって言われたら久しぶりでしたね。えチラシ、はい、からのチラシパン、チラシ草冒険。これはスクラッチョイル読みだったんですかね。そうですね。さあこのエゲラというキャラ、はい、実にね戦いにくいんです。あるか。しかしここからが若手の星、ここからね18金サブストライク見せようとしてたんですけど、あっと早くもミミック登場。ちょっと一言言ってやってください。お前2年間何やってんだこれは。これね私のオーダー、はい、何も間違っていません。何も間違っていないと。何も間違って俺は間違ったことはしていない。あのね選手のせいにするサッカーの監督と一緒ですよ。選手のせいにする監督と一緒。お前私の采配は何も間違ってない。それで何勝ったら何。まあ俺がやっちゃった。そうですよもちろん。じゃあもうサッカーの監督ないろくなやついないんだな。カスしかいないじゃん。そんなことないですよ。えそんなことないです。サッカーの監督はバカしかいない。わかりました。デビットドクイーンズって呼ばれてますから僕。デビットドクイーンズって呼ばれてます。それどこの監督ですかそれは。あれね、マンチェスターユナイテッド監督でした。あ、そういうこと。はい。さあこれはさすがに、ユン・エルナということもありね、耳期待に応えてくれるんじゃないかと思いますが、ですね、ブロッテ。やりたいことをやって。あ、うまいな。キラキラキラ。あら。うん？ランダーチ。これちょっとミミックさんいなくなったらこれしのぶさんになって、あのあれだよ。ちょっとまずい、これ本当に。あのまた梅干しの、ちょっとまずい、これまずい、梅干しのぶになっちゃうよ。やばいやばいよ、リコイやばい。大丈夫、さすがの、さすがのあの、さすがに投げて、絶賞投げて、やるよ、ダブルチ、ナルト、リブ、投げて、おー、ガードジャンプに引っかかるんだ。スクラッチオイルだろ、スクラッチオイル。ガードジャンプに引っかかんだ、あれ。来週、試合中盤、投げ上げラップ、ジャンプ。さあ、厳しい状況になっているが、ここで、原神。テサン、テサン、テサン。まあまあまあ、次にかけたんだね。テサン、テサン、テラウンドアシと雷撃手相打ちです。ちょっとミミックさー、何何何何。さあ忍び梅干し登場。いいよ、ありがとう、キラキーさん、ありがとう。まさかマッチ号機が来る前に俺の出番が来るかもしれません。あ、ま、あ、ちなみにマストがあの間に合わなかったら負けだからね。いや知らないですよ、そんな、何言ってんすか。え、え、森にあと20分つってたんで持たせますよ、これは。あと20分以内に来なかったら、あの、またあれだから。いや、これ何やりたって言ったらよく考えて、マリニーにもらえるから。え、なんだなんだ、だってベジータだって2時間待ってくれたんだよ。でも、東大さん20分待ってくれません。いや、だってちょっと待って、えベジータ2時間待ってくれたんだよ。いや、待たないよ。そうだ、さっきの電話の時点で20分、あと20分だったんで、もうそろそろ着くと思います。じゃあそろそろ来るな、そろそろ来るよ。なんだ面白くねえな。これね、忍がね、やってくれますか。ですね。忍さんは結構ね、やり込んでるからね。忍を誰だと思ってるのか、そういうとこからですよ。そうですね。さあ、あ、いいや、忍、これ、あマスト来なかったら黒が入れますんで。お前、バカじゃねえの。お前、何言ってんの。マスト来なかったら黒です。黒田さんは いらっしゃいますが、投げて、さあキラキ、キラキ、キラキ頑張っている、キラキ頑張って、頑張っている、あるよ、ゲージ溜めていますね、しのぶ、これは積極的に、オッケー、確定、確定、確定。さあナメック星の悟空かもしれんと、はい、待たせたな、あ、ま、また待ってくれないやつだ、そう、待ってくれないやつだ、義勇特戦隊待ってくれなかった、あのいきなりあのカエルにボディチェンジして、そうですね、あのメディカルルーム行きですよ。はい。さあ忍が押されているが、ジャンプ台系から台系、これキラキーさん、忍さんに勝ったらこれ MVP だな、多分な、タックル取って、これはさすがの忍、いやうまい、タックル、これはしっかり繋いで、さあマスト来ました、マスト来ました、何お前ホッとしてんだよ、マスト来ました、よかった、こいつの今のマストが来た瞬間の顔がマスト来ました、これはもうね、マジうぜ今の顔、ここから、
ね、さあそして、はい、弁当屋対、登場は、弁当屋です。忍が、12人目、桃谷、ね、自利品のワンピーチーム、はい、そして大将には頼れる男徳倉が、そうですね、頼れる男徳倉が控えてますんで、久しぶりに行きますか徳倉さん、はい、本日のここからの、まあねみんなも本当に、後ろがないと思って頑張ってますから。そういうことですか。後ろはないと思って頑張ってます、とりあえずここからの東西線の提供はオリジン弁当の提供でお送りしております。まあ、最近ね、職人ありがとう、やっぱり改めて思うのが、はい、本当にオリジン弁当うまいなと。オリジン、あ、徳田さんのここの脇にあるのは安定してる、半分オリジンでできてるんだ。安定してます。じゃあちょっと職人、徳田さんも大好きなオリジン弁当みたいな、そういうコメントでお願いします。安定してます。徳田さんのお腹の半分はオリジン弁当でできております。さあそして弁当屋から1ラウンド、はい、まあこれはねさすがにとも言えるんで、はい、あとこれは、ちなみに何弁当が好きなんですか。俺はね、あのね、とんかつ生姜焼き弁当。お前それとも食いじゃねえかよお前。とんかつ生姜焼きはやめろ。とんかつ生姜焼き弁当。え、お腹やばい、打って打って打ちまくって打ちまくるんです。忍ぶ打ち抜いたなら俺の勝ち。さあ中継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 、お前なんかグレン・ラガンとちょっとこう合わせてさ、なんかあるじゃん。ジャンプだけ、ジャンプだけからの、さあ距離を離してって、さあどちらが時短になるのか。さあ突進が当たったが、時短になりたくない、時短になりたくない。ここはセミアイジスリフレクター、忍しっかり勝っていきます。続きましてタミーさんお願いします。タミーさんお願いします。さあ続いて登場が若手代表のタミーさん。さあここをしっかり忍ぶ勝ってほしいよね。ですね。まあでも忍ぶさんはですね、はい、まあ、格上は難しいかもしれないんですけど、はい、まあ割とやり慣れてない人に対する対戦は強いんで、はい、あ、これはいきましたね、はい、どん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 ちゃんと、どんちゃんどんちゃん、三連どんちゃん、三連どんちゃん来ましたね、はい。さあ気持ちが溜まっているんですけど、忍びエリア、大花火が上がるのかなみたいな。そうですね。いやいやいや、でしょ、なんかさ、はい、あれだ、ね、2年ぶりなんですけど、はい、ほっとしてる俺。いや冷たい。ここはほっとしてます僕。ほっとします。なんか変わったね、ほっともっと。ほっかほっかで、あ、海苔弁うまいっすよ、ほかほか。あ、食ってる、かち上げて、打ち上げて、打って打って打ちまくって、スリア打ちまくります。さあでもこれ、お、スーパー放浴戦立ちぐらいです。さあこの状況は、さあ忍ぶどうする。そうだね、ワンチャン垂直、相手忍ぶさんも引いたら多分ゲージ使って殺しに来るんでね。わっと、ここだけ入って、まだか、スフィア押して、うん、おー、ここ中央修正、これをまあ考えてましたね。マジか。さあ忍ぶはまあ相手のゲージを試させないことを選択しました。やる、自分のゲージよりも相手のゲージだと。投げて、スフィア、おお、立ってからしゃがみましたね。タックル、タックルをして、危ないよそういう様子は、危ないよ。ヘッド打って、これも当たって、台形、台パン、投げが入る、ゲージが足りない状況だが、 EX ビニングワード切り返していく、あるよ、ゲージ溜まる前に何とかしたいね。何とかしたいですね。さ あ、 あ、これは怖いよ、こういった一撃がね非常に重い、怖い、僕のしかかってきます。危ないよ。さあ忍やることがないので、まあ、とりあえず忍いでいこうと。あー、かさあこれはヘッドすかして投げて、しかし冷静に立ち回っている、投げて、さあ若干ゲージが、タックル、イージス、おお、これはしっかり引っ掛けて、抜けない、
抜けれなかった頭脳戦をしっかり勝利しております、忍ぶ。あ、俺はいいんじゃん。お前さあここで、忍ぶ、はい、YSB アウト、アウト、はい、YSB です。 YSB 来ました。皆さん、皆さんお待ちかね、気づいてみればこの時点でお待ちかね、遠い遠い山登りでしたが来ましたよ。 YSB までたどり着きました。来ました。さあ YSB、今宵は何を見せてくれるの。おっと、これはミートスカッシャー行ったところに EX セット、はい、なんと家に招待しようとしたら家の前になんと毛虫がいたと、そんな感じなんでしょうか。そうですね、毛虫がいたんでちょっとあの足を踏み入れることができませんでした。かなり刺されましたね YSB、 足の裏を刺されてしまいました大パン。これは YSB 非常にやりくそ、あのちょうど土踏まずのところだったんで痛かったです。かなり痛かったでしょうね。かなり痛かったです。 はい、ジャンプ体験。さあ YSB やりにくそう、投げて1ラウンド取ったの忍ぶ。さすがにこれきついか。きちい。まあ YSB もね、はい、あの時期が時期なんで、はい、あの山登りの準備をしているところなんですが、でももう雪山になるよ。いや、そろそろ雪山になってくるんで、まあ YSB 自分はね、過酷な状況ほどやはりあの燃えるタイプなんだと。なるほど、そういうふうにおっしゃってましたから。じゃあ、あの YSB… バーナーバーナー、マジか。ここはスタンチ貯めて。じゃあ YSB さん、あの靴持ってんのかな。持ってます。あのつま先がトゲトゲがついてるやつ持ってます。シャミチューパン。いや、じゃあお前さ、絶対知らないじゃん。お前中足言って。お前絶対持ってないと思ってるけど、とりあえず持ってますって言っただけじゃん。そんなタックルエイジスリフレクター中足ガロシー YSB 中足タイク中継タックエイジス当たって、さあこれは忍ぶです。どうなる、中継中継ガロシーあるか。さあ厳しい厳しい山登り、山遭難した、冬山で遭難した、ちょっと厳しかったですね。さあそしてここで出てきたのは、はい、エイホグから、はい、カタカナのフグ、フグ、そしてひらがなのフグ、はい、そしてまた戻ってカタカナのフグです。ですね、はい、でちなみに本日我々 2P チームのリーダーなんですけど、はい、まあ、戸倉さんと、まあ、YVN さんなんですけど、はい、だから兄貴はどっちなんですか。バナオさんです。兄より優れた弟は いないっていう風な発言は、じゃあバナオさんからするってことですか。そうですね。なるほど。そうですね。いやいやいや、あとここはあの待っていたぞ、跳ねられるはずなんですけどあれあれあれ、さあこれフグペース、フグペース、あーかーい、シノブが気持ちよさそうです。なんでなんで。さあ忍ぶ高まってまいりました。今のラウンドはでかいね。かなりでかいです、今の1ラウンド。まあちょっとハメね、し損ねた感があったんですけれども。そうですね、でもしっかりその後フグまたねハメに入って、ここはしっかりガードしている。日にちょっと2回ぶち当たってしまいましたが、タックル危ない危ないね。でもこれユリアン側からしてみれば、はい、そのオルに対するコンボはあんまり美味しくない。ヒットして、これはエイジス食らって、タックル待ち受け、エイジス最後は下打って、忍ぶ勝利。忍ぶ専属実況でした。さあ東西戦こっからです。富永さん、12人目対12人目ですよ。まだまだ戦いは続きます。松下対忍ぶ、はい、あ、今コーリーさんでした。え、はい、ちょっとあの攻撃風にしたんですけど、あ、コーリーさんだったんですね。あ、分かってくれた。はい、でもなんかあんまりやりすぎると怒られるかなと思いつつも、ちょっと徳ちゃんに分かってほしくて、ちょっともう一回、最初から分かってたんですけども、はい、あえてあの2回3回と立て続けに連打してたんで突っ込ませていただきました。あの卓が通るまでは擦り続けるんで。やっぱりそうです、はい、大パン怒って、これは忍ぶ怒った、忍ぶ怒った、忍ぶが怒ってタックル、おこなの、タックル、忍ぶ怒ってます。おこだいぶ怒ってます。激おこぷんむかちゃか、おーっと忍ぶ怒っている、怒って、怒り返していく松下、はい、松下怒って、怒っているが松下激おこ、激おこぷんぷん丸、おこだよ、相手おこだからね。おこおこ同士の戦いですよこれ、富永さん。なに、おこなの。おこですよこれ、二人とも。おこなの。我々至って冷静ですけども、これ完全におこです。我々至って冷静ですよ、はい、いつも通りの徳田さんと富永さんですよ。この二人は完全におこです。相手怒ってますね、はい、でもこれ怒ったらサードストライクどうなんでしょうか。怒ったらサードストライクダメです。怒ったらダメ、怒ったらダメ。
でも徳田さん俺に11連敗してる。俺の知り合いが言ってました、怒ったらダメって。そう、11連敗しても俺怒ってない。だって大貫さんのバスケ倒してくれるもん全然怒ってない。切れそうなんだけどマジで。あー、まっついよ、まっちゃん、まっちゃん。さあ、これで、あ、さあ、まずした、まずした、まずした、どうなる。コパンコパンで固めてって、ブロレンの、さあ、ここ松下取りました、大事だ、ま、大事な12人目、大事12人目、勝利は松下、まっちゃんありがとう。そう、勝利。なんかいろんな格ゲーをやってきましたが、はいはい、なんか温まる温まんないのなんか差が分かりやすいのって、はい、やっぱ一番が俺の中でサードなんですけど、ね、サードサイドですか。おっと、俺完璧に対応している。ゲームで怒っちゃダメだよ。さあ、ここはライダー飛び込んでいってケツから放落線。ああ最強、尻から放落線。あのピッコロが、はい、ゲームであの口から開口線とかね、あったよね。あったあったあった、あのピッコロ大魔王でしょ。あったよね。あれでやったわ、あのスーパーサイヤ伝説。そうそうそう、あったよね。口から開口線あったよね。ファミコンの話。そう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 、懐かしいな。さあ、バックジャンプガードして、さあ俺に対して待たした。スーパーサイヤ伝説懐かしいな。スーパーサイヤ伝説懐かしいです。あ、強襲サイヤ人だっけ。強襲サイヤ人懐かしいですね。強襲サイヤ人だね、懐かしい。おっと、投げて、これはまだ保育戦使うべきではないと。ガードして、ちょっと待って、やばい、保育戦大大ヤグレス、ヤグレスが切り返してかずきり。あ、あれかっこいい。あ、あれ確定なんだ、マジか。投げて、松下さんのやり込みの、さあ、やり込みの松下なのか、それとも天才の鬼なのか。でも天才でやり込んでるいぶき使いがいるんですよ。はい、あつしさんっていう人がいて。あつしさんね、はい、あつしさんはいいです。僕のことを散々なんか散々言っといて、あいつは1回2回戦負けしたんでクズだと思ってます。やめろよ、結果を残さないやつはクズです。やめろよ。大剣放射線、大大、うわー、狙ってシャルダー、シャルダー、ライダー、いい勝負、投げて、お勝利。じゃあ、もちくん、もちくん、もちくん、そうだろうが、何の意味もない、何の意味もない、クーペルわけだ、何の意味もないです。いくらの試合で、そうです、100-0 つけてても、100-0つけてても意味ないです。クーペで負けたら意味ないです。意味ない、教わった、俺対持ち、やっぱ徳良さんなんだよな。チラシ刺していく、地上戦は折り入りか、投げて、持ちくん頑張ってくれ、大大これブロッている、大系投げて、折りペース、ハーケンワクセン、うわー強いなー、大大大パン、マジか、ちょうど消えた時にこう飛んでくるみたいな、ね、さあ、徳良の選択は間違っていなかったのでしょうか。お前もお前相当さん投げて一番最後まで来てるよお前。しかし、さあ、俺と持ちどちらが取って正解だったのか真意が問われます。投げて、さあ、俺大番大中番破産、さあ、どちらか、この悲しい大事試合、おお苦しそう、下だマジで。さあ、富永さんです、はい、じゃあバランス楽しくなってきました。バランスお願いします。忍ぶ忍ぶ、なるほど。さあ、そして俺対富永、徳田さんは富永さんの前にマッソとこのオリュという二人を並べることに、ね、マジで並べることに成功しました。マジずるいんだけど、成功とかじゃねえから、成功しました、うん、しかし、まあ、この1回の勝負でもね、私とバランスさんも本当に真剣ですから、真剣勝負ですよ。富永よ、コバットルで発見、いい調子、発見飛行券、ああもう、さあ、イライラしておりますバランスさんさあ、オリは天才的なプレイヤー、天才的なプレイヤーです。くぐって、おおおお、これはこれは入らないです、入らないですね、がリーチ、あっさようなり、はいよ、
こういう時もあります。いいですね。今のたまんなかったら、たまってたらタスラミ使っちゃってましたね多分。はい、まあこういうところがね、まあしょうがないところです。なるほど。まあ俺が富永に2人負けるとどうなるんですか。え、これ富永さんに2人負けるとどうなるんですか。富永さんなんですか。2人負けるとどうなるんですか。戸倉さんは2人負けたらもう勝ち目がないです。大変なことになります。勝ち目がないですね。あの僕はマストきついんで、大将戦バナ戸倉なくないですか。さあ、まあ、大変さんが申しておりました。人数上のこれはつらぎさあ、あ、腰抜け投げて、ここは投げて勝ったのは富永。富永マスト出番やで。マストはやる男です。やる前からマストはすごい中央期待、ね、マッチを期待。富永、おお。さあ、あの野蛮博見せました。この男マッチ、男マッチ動きです。出し投げしっかり決まって、冷静に、冷静なマッチ動き。おお、巻き返していく勝利拳。立ち巻きバックジャンプダンク、出しからくさいいね今の言い方言い方いいね。トカラ君、トカラ君試されているよ。さあ、ザンク待ちごき、諦めたくない。冷静に立ち割る。1ラウンドは取られています。アドバンテージを持っているのは富永。さあ、近寄らない、富永に近寄らない待ちごき。イエクソロシーガードシール、出し投げ、出し投げ、投げ、これは当たってるか。ザクゲージがないね。ダッシュ投げあるね。ブロって投げて、待ち動きペース押していきたい。さあ、マッチ押していきたいが、さあ十分な体力でしょう。待ち動き、ここからまくり返すにしても十分体力はあります。あー、ガークラしゃがみグラップうまく使って、竜巻大パン投げて、これはまだある中段。ジャイアン中継刺さる。じゃあ、徳田さん、いってらっしゃいませ。じゃあ、お前最初から1000円選べよって。まあまあまあ、なんなんすかね。さあ、徳田の徳乱部が見れますよ、徳乱部が。あ、カラクサ食らって大パンチェスト前処刑カラクサ入ってる。2回連続で、おおおおおお、最大大大 EX テスト前処刑からチューパーゴロブロッペ。さあ、特乱部どっから始まるのか。特乱部始まるのか。特乱部わかんないそれは。特乱部こっから特乱部始まりますよ。さあ、特乱部、特乱部しのがれてちょっと減って、リープを食らって、いやしかし見せてくれたんじゃないですか。もう、別に特乱部何にも不思議じゃなかった、何にも、あの減ってなかったですけど、乱部では初手が相当リスキーだったんですけど。何なんですかね。さあ、やることなくなったんですよ特乱。そうですね、これいけないんで、とりあえずゲージが溜まって富永暇になるのを待つしかないですね。下暇になって動かない。そうですね、ブランカブランカみたいになってますね。これはあれですかね、タイムアップ上等で一回触って削って勝ちとかなんですかね。トカラ君の反応でタイムアップいけるんですかね。まあ、トカラさんは走ってくることを常に怖がってるはずですからね。そうですね。でも技を置いてるじゃないですか。タイムアップギリギリな富永さんやること一つなんですよ。さあ、初手が、しかしグラップで、まあ、これがリード。お、緊張引っかかって正発動、発動しましたね。さあ、羽ができない。今のレシピは違います。いや、しかしまあ OK なんじゃないですか、流れとしては。ああの森川さん、みんなやめるのまたやりますけど。さあ、特乱部で行くの、そこで行くのか、多分フリフレさっきのですね。さあ、トーラ潰されて、さあ特乱部終わり、はい、こうシストから、おいおいおい、死ね死ね、特乱死ね、あ
暴発選挙台から今の接待中緊急接球だろ。ここで暴発てあの全部電子が出るのは半端じゃない。ジャンプ投げるのがやばいんですよ。今の選挙台制御で終わりなんだよ。てか選挙台爆捨てとかで終わりだったんですよ、ね、さっきと同じ状況だったんですね。そうですね。これあのまたブランカブランカになったんですよ。今回先にリードしてます。そうですね。でもこれは若干トクラ作戦が成功しているのでしょうか。これですね。今の確定ですね。確定ですね。お富永さんのボッシャー画面端を読んで、さあ緊張選挙で止まれ発動出せないトクラ、あっと出なかった。さあシャウニーガイパン、どうやる、カス。何なんで出せないの、知ってるわ。トクちゃん何 ?2 年ぶり ?2 年ぶりの差がしょうがねえな。2年ぶりはちょっとね、久しぶりだからな、ちょっとな。一番最後の試合が一番しょっぱいってどういうこと？そう。一番最後の試合が一番しょっぱいいただきました。タルマインさんからありがたい言葉をいただきました。いやでも、はい。え？正しかったね。え？俺は正しかった。俺は正しかった。合ってるんですか、あれ。合ってる。では、最後エキシビション行きましょう。バナナさん、まあ今日はね見てる人バナオさんと徳田さんの試合を見なかった人が多かったと思うんですけど、まあ残念ながらだって声援部出ないんだもん、そこでしょうがないでしょ。まあ声援部 SA が出なかったら勝てねえわな。 SA が出なかったらがサードサイクですよ。いやね、本当はね、天使勝てねえんだ、本当に。ああ、まあまあ、そうなのかもしれないですね。まあ、よくやったなと思うし。何、よくあの SA を変えた。いや、てか俺最初から SA で SA にするつもりだったんですけど、余計なダメが入ったんで、あの最後にペロってやるの忘れてたんですよ。おお、終わりましたか、これは。これで終わりですからね。終わりましたね。終わりですから。終わりですかね。ちょっと、何トクラさん、ジュース。じゃ、トクラさん、とりあえず、じゃあ、あれですね。今日の、本日の東大戦は、スーピーチームの勝利で終わりました。ありがとうございました。お疲れ様でした。トクさん、ジュース。ジュース。トクちゃん。